合戦呢，一宿水天哦，一波走给一层风哦，莫啥莫西该土地呀，莫啥莫西该土地，莫啥莫西给土地哟。树风又调，笔筒又水天又深，生命般呢，给山不能可以是个给予嘎不。哦，吼吼吼吼。しっかり力をここに集中させる。ノール君、先生がこうやって鍛錬しているのは戦争のためだというのかね。みんな急いでます。山田さん、どうしたの？兄に招集令状が届いたらしい。もし俺も出征が決まったら綾子さんがかわいそうだろう。ありがとう、もどかちゃん。みんな集合してくれ。山田書記官が招集令を受けた。綾子先生。奥さん、ありがとうございます。いえ。ああ、人力車は呼ぼうかね。いや、大丈夫だ。歩いて行けるよ。本当かい？うん。心配しないで。私たちよく散歩して海行くんです。大丈夫です。じゃあ失礼します。失礼します。気をつけてください。ありがとう。綾子さん，都眼苦喎。所以香港冇乜嘅，其實成廣東話。雖然山田さん嘅鐵一無過，但日本人叫佢做兵。實際冇上到，明明唔掂我攞結果乜嘅。其實根本嘅，我有好消息，不過心情就會翕嘅。因為呢，徐校長根本伊講，我愛接因為那三個位嘅。我哋都好啊，佢只係成慣嘅啊。係啊，佢會做，
同事同新鲜。不过迄样米亚马达送去左边，会怎样好处遐个味的？若伊上到遐个，就做得同艰苦。不过我会记。我每次都同遗憾，尤其一下，一個先生又有成功了。所有去左边的人，全部都讲，甲你天脑棍、轻功用，也系这样讲的。其实小舅上人会讲，伊暗时全身无买好。自从中土拓战争，美国打赢日本，过向日本某一半一样，波斯人垃圾有讲的，都会骗人的。真是有暗法哦。尤其遐下台北，有美国的飞行机来轰炸的。岛上老卡匠参详，为到亚麻达上出征前，请其老阿亚克先生来为卡斯番，给粮食、粮食、老民生用品就会统一批给，分量尽来尽少。上爱食猪肉，抢走的老护士们，顺茶又做到当hen，卡匠为到亚条菜，真行到费心。进来啊！做了。哎呀，啥个？不是麻呀。我打算金安部亲兄师的应该就会遐个。哦，霓虹料理，按腔哦，一下就变出按道菜。来嘞，先生来嘞！いらっしゃいませ。いらっしゃい。お邪魔します。お邪魔します。さあ入って入って。アンさん、はい、これどうぞ。さけ。おう俺たち気が合うな。どうぞ。もたこ、你の杯子。座ってください。ありがとう。さあ飲んで。あ、アンさん、今日は思いっきり飲もう。この場を借りて礼を言うよ。昇進を助けてくれてありがとう。俺は何もしてない。アンさんの成績が優秀だったからだ。でも推薦がなければ。それはいいから、さあ飲もう。あなたちょっと飲みすぎですよ。今日ぐらいはいいだろう。この先いつ飲めるかわからん。大丈夫だ。酔ったらここに泊まればいい。あ、そう。ありがとうございます。出生後一番気がかりなのは綾子のことだ。そして4ヶ月後に生まれてくるこの子。心配しないで安心してください。
私には家族がついてます。こちらは安全ですので。そうさ、安心して。彩子さんに何かあったらみんな助けるよ。そうよ。俺は生まれてからずっと一人で生きていたから、中学を卒業してすぐ台湾にやってきた。できれば台湾にずっといたいと思ってたんだ。綾子はやっと見つけた俺の本当の家族だ。そんなこと言わないで。俺は生きて帰れないのがすごく恐ろしい。綾子、すまない。絶対帰ってくれます。帰ってくるんです。姉さん，你敢知？伊平常时拢真做无代志，今仔日我才知影，伊心肝底藏着着心事。我看会出，伊真正就疼你。我要和伊结婚时，阿爷有劝我考虑好详细，但是到即马，我是一点仔都无后悔。相爱同一次，一次比。頑張れ。絶対負けんなよ。千人針になってきた。野田君が国の光となり出世すること及び勝利を願う。頑張れ。はい。皆様、千人針の祝福ありがとうございます。戦場で栄誉ある戦士となり、天皇陛下のために必ず勝利をし、帰還いたします。行ってきます。体に気をつけて。心配しないで。万が一俺が絶対帰ってくるんですよ。私は待っていますから。
綾子さん、あなたと夫婦になれたことは僕の人生で一番幸せでした。私もです。車が到着します。車が到着します。志願兵たちは速やかに準備し、集合場所に集合してください。まもなく点呼を行います。首長さん、悪い知らせでも。紙面には大日本海軍がフィリピン沖でマッカーサー将軍の遠東艦隊を撃沈させたと。良い知らせではないですか。ああ、大勝利というのは間違いないな。ただここで内地へ行く少年校翼の選手を募集しているのは何だろうな。首長さん、どうしてです？なんだろうな、これは。我冇想到有一日，我也會讀到生離死別。1944年1天，田園對學校第一名畢業。沒係一日，佢次年去做台灣少年課。你參加係叫做18の選手。先生講成績好，才用紅選到。同學敢若我，佫有摕落來去先輩紅選到呢。為什麼你要參加吧？還是要去種的所在呢？島上佮卡上，我一定過身啊！個厝啊足散的，囡仔嘛足濟，會用喺台灣講學校，就一定真無簡單啊！我無可能繼續讀啊！毋過我嘛無想要轉去警察。所以你就去參加少年國。少年國學做迄個學期，半做半讀，更會領薪水。若是會曉，就是技術啊。安尼就免驚無前途。他若別先生哦，若是佇遮，伊嘛會甲我鼓勵。安尼，你就要去義方啊5天後。5天？
多少？用的。来，嘛个迄小嫩狗啊？小年裤，小年裤老是看棍迄强用的啊。种迄叫我穿的迄孙医生到孙六生休送的。账比行期，迄毋迄做得存钱有风险啊？摕迄沙托夫，我去台湾人去参加战争，上出来宣传。其实摕迄老去做比上次相当危险，因为日本的飞行机无物件安好，当多飞行机坏脱，故说我去台湾休送的天葬，毋过葬好的，迄毋迄就要从战创，迄就当危险啊！唔得扣啊！係咪要同學我去做小練課啊？实在哦，无想要迄日本送死。乖乖呢？乖乖，你会讲？根本小年课，迄晚你会做小年课？小年课，敢毋迄叫做天宇？要是迄记，就会险记摸迄张错啊！我已经喊你紧记。这件事情老尾老母都口讲。相爱同一次，一次比。陈太，明仔载做后一届。知啦。知啦。冇得考。哇，是咪你去看没路诶？互你食。多谢。真好食诶！这是我第一届食到日本糖诶。多谢。先輩，阮岛上想要请你去阮岛一逝。先食饭，好。尽量食哈。查甫囡仔哦，加食寡，才有气力哦。免说字。来，祝你吼对日本平安倒转来。
直直听着摩托课讲着你，听讲吼你肯道足厉害的，无怪体格遮尔好啦。因为放学爱测查、打水，甲去田内割稻啊。啊，你爸母无伫啊？即马是住伫阿公遐。我阿爸过身1年，我阿母嘛死啊。阿哥对你有好无？阿哥拄仔足好诶，毋过高中小可坏。是安怎你要参加少年课？你敢知迄是爱出任务诶？先生讲做飞轮机、做师傅足有前途诶，我要认真学，一定要学会晓做飞轮机。你有即款想法真好，按过伫咧台湾嘛当发展啊，哪着要去日本？我阿爸手艺足好诶，伊是一个师傅，做足侪工具诶。伊有讲要甲我教，毋过伊一定死啊。等我毕业了后，阿哥甲高中希望我进厂，毋过我想要甲我阿爸共款，有技术。我真正即摆要甲你动哦，嘛袂赴啊！你听我讲，去到日本做飞轮机的技术爱学，按过万一你若歹去战场，看到炸弹爱响味。我去上的意思是，战场足危险的，爱知保命。你还阁遮少岁，爱学物件真济，上重要是活落来，知无？好，吃饭吃饭。今日我的妈妈冯感觉到战争很让我等有惊，天云蛮不跟热情，一腔又变得较冷调的。这互你，手巾啊，你摕的啦，这个互你好运。好啦，这真正足水的呢。对啊，足水的呢。真希望你会当卖离开。明仔载这个时阵，我伫咧船顶，咱今仔就讲西欧那啦。明仔载要送伊的时阵，就要讲西用哪啦？我无爱，我袂别人甲我送，我要家己一人走。我要去送你啦。我无爱。我就是叫我出发的时阵，你安尼哭。手巾啊，有垃圾吧？安尼真好啊，你老的啦。我的靠，楼骹真天满水。我的靠，我的靠，
唔用呀。那个事情，你今日想乜嘅啊？冇啊。今日是出發，唔知，你可以送佢麼？佢唔本愛送啊。佢按你講係，你係死我呀！你就去呀，佢看到我，天就會更歡喜哦。嗯。我的跑，你用呀？你不是谁吗？相爱同一次，一次比。好啦，先搬去迄困啊。我请先生无？是个偏药诶，听讲伊个唔退休，怎么可能啦？用不安尼啊！听说哦，系本黑道诶。爱，你竟讲做少年课懂危险吗？佢听说哦，喺江庭园日本会出事情。好啦，爱弟个，战争的事情，和拜爱就莫讲诶。很难说啊，就要面对一条。今年热天，我一次冇买精神，好得汉娜只只来老爱做盘，我当上家家振作起来。不过唔点样诶，心肝肚总系挂念庭院。亚世界战争越来越紧张，批几个东西一下也变少了，服饰的生理变多变好，日本人要做到很较狠。来，吃饭啦。因为好吃吗？
没想到叔叔摸做粉，甲我同安好生。也是隔壁欧巴桑讲来做的。经过啊，脾气较大的叔叔免唔惊的。不过叔叔抢做个重点形式，同事都讲，生意爱用说营养唔拉，唔会狗胎。好的，还有汉奶山猪肉，现在用去好食。个大下去，就强老百姓本人逼到无路行。はい、わかりました。徐处长，何か起きました？総督が爆撃を受けた。え、本当ですか？幸いにも被害は少ない。だが米軍機による爆撃は日ごとに多くなっている。台北の住民もみんな疎開している。木村君、我々も準備せんと。準備？カレンコにも爆撃が？はあ。あずかさん、あずかさん。はい。あずかさん。はい。もし怪我がなかったら、みんなすぐに奥湖に隠れてください。はい。ご主人の準備をしておいた方が。はい。じゃあ行こう。他讲，根本以后搞没有浮空演戏呢。什么？什么？因为美国攻击台北，连首都府都不能炸到的。真惊他来哦！台北人开始出伤的，你还没有准备，最重要的迄顿食嘞。上司就唔来，但要好使管。对啊，色茶。安子说哦，阿嫂啊，你用的啊？我迄日的时候，文良有可能，我本人调去做兵。不良有电去做时间工哦。伊就没做xong，文良，伊可去说铁路，其他还有3位同事哦，但是只有去登记，伊免讲摕电话去。因为安尼啊？不过吼，来听讲，迄念签的应该无按过念到啦。讲遐安尼讲，那因伫遐鸟的。上昨年，文良有3位同事就被你调去的，大家就伫个团。他也偏很满意，我两个安好上呢，伊比青台啦。说唔是笑啦，电台哪怎讲啊？唔是笑啦。做乜嘅？來啊！大哥，來到暗度好。張偉啊，哪裡過分呀？用不有米啊？那像同事啊。甲爸爹管山有种田嘞，今年书审以后，交本管堂过后啊，条空的5、600斤啊。真紧的哦，顶来啊，让迄老几买啦。冇啦，有数10个人才买到啦。买顺山买点保本的。哎呦，唔是啦。数下来。哎呦，拿做伊啦。安尼。係啦，數的。阿哥。也是叫安排，什么唔对呢？
是甲安尼唔讲嘛咯。系啊。好。什么唔对啦？16股嘅博酷歌，我看过诶，地配又糊又合，睇到人一票，我惊会拄唔掉。참스 시간에야，我咩唔掉应该啥啦？将手演奏开去用下。去用下？之前的某主所开去录牙诶，佮讲某会做伫接本来签单。去用下有样较好。那么落个生意，我要下来。做唔得啦，因为劝下去。我要上班啊。哎，有晴天呢。无睇咧。老姨。没想到，会伫遐种情形下转来呀。怎么会？那么多苦，暂时迄对啊，用了，我就会落。也很路不会捣乱。我要照顾自己，注意安全。我要好好照顾自己。
过20年，卡匠又变到像跳摆安精神。我看到佢嘅身影，我早啲感覺到做人阿妹嘅一種堅強嘅力量。父さん、你看，野心呢？この部屋はわしが頑張って手に入れたものだ。よろしく頼むよ。你等局勢較穩定的，較去。即摆伫遮心頭最亂。你是創啥？咱即摆政府就攏已經換人啊，啊你搁咧笑想日本人的思想？你莫是小鬼哦！來哦！嗨什么嗨啊！你那个鬼子的口气还不改啊！一次比